はい、こんにちは、武田サロンでございます。いいですね、もうすっかり秋で、ちょっと日中も肌寒い今日この頃なので、コーチジャケット、はい、役立つシーズンになってきました。コーチジャケットはご予約のみで販売させていただいてたんですが、若干数移動によって少し多分あったりもしますんで、またオンラインショップを見ていただけたらね、サイズの合う方はぜひと思いますけど、よろしくお願いします。で、今日のご報告は、まあ何がありがたいと、V&ベストステンディブラックが発売になりまして、ゴーフィッシュ、それからサブロックさんの方も、またたくまに完売してしまいまして、ありがとうございます。本当にすぐ売り切れてしまって、大丈夫かいなと思うぐらい、好評いただいてますので、随時ね、生産はしてますので、今回お見逃しになった方はぜひ、また次回。一部店舗さんでもね、置いていただいているところも若干数あります。関西では、エイトさん、本店さんとかね、この間、大阪みなみさんなんかも行くとありましたんでね、また見ていただきたり、まあ、お問い合わせいただいたりしてもいいかなと思います。よろしくお願いします。そして出ました、マスタープラッカー 13.0T 入荷しまして、早速ご注文たくさんいただいています。なんか一気に涼しくなると、まあ鈴木みたいな感じに僕らはついついなるんですが、まあタイミングよくですね、マスタープラッガーも V&ベストも、出せるようになりまして、GP グラス、おかげさまでもうベートお使いの方、楽しんでいただけると思うんですが、その、グラスロットの追加分と、今年の秋新規になりますがスピニングモデル、もうこれも嫌というほどいろいろテストしましたけど、これも10月の末予定で、発売予定、まもなくご予約フォームをね、オンラインのゴーフィッシュ、ごめんなさい、ゴーフィッシュのオンラインショップの、ご予約ページっていうのを立ち上げようと思ってますので、ぜひよろしくお願いします。まあ、ブログにも書いたんですけどね、特に竿については、すごくご購入いただく方とかね、いただいた方とかね、まあ、ライトゲーム L シリーズから、カモメトレール、それから、リバー&サーフ、それから今回のマスタープラッガー、まあ、GP グラスについてもそうなんですけど、まあ、お問い合わせとか、あと、まあ、すごく良かったですみたいなことをね、おっしゃっていただいて、まあ、メールのやり取りなんですが、本当ね、直接お話してるような気分で、非常にありがたいです。なんか気持ちよく使っていただけて、作った側の、まあ、気持ちが伝わると、もうさらに嬉しいですね。まあこれがすごく、まあ地方だったり、まあ近くだったり、いろんな方がいらっしゃるんですけど、まあいい道具で、気に入った道具でいい釣りをしていただきたいと、もうこれは心から願ってますので、おかげさまでゴーフィッシュ、特にロッドについては、なかなか、まあ他には類を見ないタイプの竿が結構ありますんでね、まあある人にとっては斬新に見えるかもしれないし、ある人にとっては懐かしくも思うかもしれないし、それでいて、まあ、様々な最新技術と工夫がなされてますから、ぜひね、自分に合った竿を見つけていただければなと思います。あと GP カスタムも、おかげさまで、随時毎月発売させていただいてまして、なかなかちょっと値上げのことがあったりね、あと、まあ、数がなかなかね、それほど僕が思ってるほどは作れてはないので、まあ、そこそこあるんですよ。あるんですけど、まあ、皆さんに行き渡るようにと、願っていますので、まあ、幸いにして、ゴーフィッシュのオンラインショップもそうですが、一部問屋さんには在庫をいただいたり、ウェブショップさん、ゴーフィッシュのアイテムを置いていただいてます、釣り具屋さん。まあ、どんどん、まあ、おかげさまで、増えていってますし、安定的に販売いただいているところも多いですから、まあ、お近くで見つけられるなりね、まあ、ゴーフィッシュのオンラインショップ他、まあ、ウェブショップさんね。ウェブショップさんなんかも、まあ、割とここへ来て、まあ、やりとりというんですか、僕はあそこが好きですとかね。まあ、そういう方も非常に多いので、まあ、いろんな、探し方をしていただければと思います。ゴーフィッシュのオンラインショップなんですが、誠に遅ればせなんですが、先日掲載したんですが、カード決済の分割も可能になりましたので、ぜひですね、カードの決済の場合はお選びいただければなと思います。
よろしくお願いします。おかげさまでご注文たくさんいただいてまして、なかなか即日発送ができてなかったりもするので、一応オンラインショップの文言には、まあ、3日から5日後ぐらいには出しますとさせていただいてますので、そのあたりもぜひご了承いただきたいと思います。加えて、この10月、一気にこの、まあ、何日かね、涼しくなりましたけど、またなんか夏日になるみたいな話もあったり、まあ、台風がまたいつ来るのかみたいなこともあるんですが、武田さん、10月は、いろいろ出ることが多いので、西表島にまた行きます。台風後どうなってるか、今年の秋の西表島、楽しみです。あと、その次は、熊本のシーバスパーティー、山本釣具センターさん、まあ、主催というかね、もう恒例になってますけど、コロナ禍でお休みしてましたけど、久々に再開ということなんで、武田さんも、大会にも出ようと思ってますし、日曜日、24かな、日曜日には、まあ、例年通りブースを出しますのでね、グランメッセ熊本というところで、ぜひ皆さんお集まりいただいて、ゴーフィッシュも、タックルハウスさんとかサンナインさんと同じように単独のブースを、出させていただくことになりましたんで、サオなんかはね持っていきたいと思いますから、ぜひ、まあ、来られた方見ていただきたいなと思ってます。よろしくお願いします。あとね、これゴーアウト、はい、これも載せていただきました。非常にありがたいですね。こんな感じで、はい、まあ、ゴーアウトをご覧になって、どこまでこの釣りにのめり込む方がいらっしゃるかはこれからなんですけど、特にゴーフィッシュなんかのアイテムには、そういう素養のある方はたくさんいらっしゃるんじゃないかと思います。釣りの世界も本当幅が広くてですね、もう最近あんまりそういうこと言わないですけど、できるだけやっぱかっこいいなと思うもので、遊んでいただきたい、まあ、これは切に願いますね。ちょうどまあゴーアウトとゴーフィッシュ、なかなかいい塩梅かなと思ってますので、スタッフの皆さんありがとうございます。引き続きまたね、いろいろ武田さん釣り指南みたいなやってみたいですね。よろしくお願いします。そしてご存知タックルハウスですが、40周年を迎えてもう秋になってきました。一部アパレルとかね、これからまた出てきますね。あと新製品、ついに二宮さんの175R2 が出ました。すごいです。もうこれね、まあ使う方、まあ175をずっと前から使ってる方っていうのはそう多くはないと思うんですが、変わりどころ満載です。側がそんな一見そんなに変わってないようですが、まあディテールを見ていただくとね、非常に変わってます。で、特にこういうクリアのを見ると、もう中身の変わりようたるや凄まじいものになってますんで、ぜひですね、まあいろんな釣りに、僕らはまあとりあえずこれでスズキ釣りたいなと思ってますんで、まあこれから11月、12月、まあいろいろ楽しみな時期になってきますんで、いいかなと思います。はい。というわけで、なんか秋になって昼も夜も非常に気持ちよくですね、先日も、まあ秋の演奏、そうなんですよ、10月武田さん、あちこち行くのも多いんですが、合間に演奏が実はいろいろ入ってまして、まあこれもコロナの影響なんかもちょっとあったりして、すごくまあ重なってきてね、そんな窮屈な感じではないんですけど、いい塩梅で、いろんな方と演奏してます。ぜひお近くの方はね、まあ芸術の秋でもありますんで、難しいです。夜はもう潮もよう動くようになるから釣りも大変やけど、まあたまには音楽を聴きにね、遊びに来ていただいたり、まあそういう風な遊び方をしていただくのもいかがなもんかと思います。ぜひ、まあ家でゴロゴロとか、まあなんか釣りだけ行って帰るとか、まあお酒好きな方は飲みに行くと、まあいろいろあると思うんですけど、まあせっかくなんでね、何でもいいからちょっと出歩いてほしいなみたいなところはあります。先日、タックラウスさんの、まあ、月例会議があって、僕久々に羽田まで飛行機で行きましたけど、もうそれは8月とは打って変わって、9月でも後半になってからですかね、急になんかスーツケース持った人が異様に多いみたいなね、なんか久々に混雑してる羽田をちょっと見て、ああ、なんかいよいよ始まるのかなとか、思いました。なんかあんまりこう短絡的にね、
インバウンドとかまた言うてますけど、まあ、そんなことよりはまず、僕らもそれなりに苦しみましたんで、日常をねまた取り戻すというか、なんか吹っ切れるような、まあ、過ごし方というかね、まあ、幸い本当天候も今は落ち着いてますからね、なんか1年の間半分ぐらいこれぐらいの天気やったらええのにななんて常々思ってますけど、なかなかそうもいかないので、まあ、天気は目まぐるしいかもしれないですが、皆さんいいペースで、やっていただきたいと思います。まあ、お仕事なんかもね、ここへ来ていろいろ事情が変わってる人もいるかもしれないし、いや、うちあんまりマイペースですよなんて方もいるかもしれないですけど、まあ、それぞれに、何かしていただけたらなと思います。僕らの周りでもですね、まあ、とんでもなくエキスパートな Y 師匠の釣りなんかを見てると、まあ、相変わらず凄まじい兆候なんですけど、まあ、ついつい飽きってね、ちょっとだるくなるのもあるんですよ。でも、まあ、ちょっと踏ん張って、まあ、釣り行ってみようかなとか、ちょっと夜出てみようかなとか、なんか買い物してみようかなとか、なんかそういう風に過ごしていただきたいですね。なんか真冬は今年はまた寒くなるそうですけど、それまでにはまだ2、3ヶ月猶予はあるかなと思いますから、なんかそういうね、面白いこと、するには、まあ、いい季節になってきたんですかね。はい。この後もゴーフィッシュ、例年通りいろいろ、まあ、新製品も含め、準備はしてます。ただなかなかもうこのややこしい世界情勢だとか、なんか物のその流通がどうだとか、なんかいろいろ不安要素はあるんですが、まあ地に足をつけてですね、まあじっくりやっていきたいなと。まあ魚は逃げないです。おかげさまでなんか魚はね、秋になってすこぶるいい感じになってきたので、ちょっとまあ、梅雨時分から夏にかけて、まあ我慢してたので、その分挽回できるかななんて、この秋は思ってますから。まあ皆さんそういうもろもろ含めた時に、ところでね、いろいろ楽しんでいただければなと思います。秋のアパレルもまたなんかやろうかなと、まあちょっと出遅れたんですけどね、なんか考えたりはしてます。コットンキャップもそろそろいい時期になってきましたんで、まだこれもちょっとずつ追加したりしてますんで、オンラインショップの方でぜひご覧いただければと思います。というわけで、もろもろ皆さんありがとうございますというこの10月初旬のご報告でございます。それではまた。